めっちゃんこ巻いてるやんけ。何これおい、飼い主さんおれんけど。この時期にここに。ほんとよ。いつ来た？飛んできた？切っちゃうぞ。され。燃えそう。火をかなんかんか。おっと邪魔これ。あ、どれやったっけ？撃つか。うまなったなお前バター多いかな。多めにしといてそうなの。なんか火ついてないお前のやつ。大丈夫なの？あれちょっと吸収した方がいいやろ。めっちゃんこ巻いてるやんけ。あ、出来上がんないだろこれ多分。いいっすね。弱い。ニンニクじゃないもんもうそれ。あどっちのこれ。うまそう。やば匂い。バターの代わりこっちまで飛んできたぞ。うわ、ちょっと待って、発火ついたな。食べてみよう。いただきます。ここ一応や。お、殿。やっべえ。え？ダークマターできた。これ。何これ何これ。ちょっと待って、これやば。これなんかあれじゃないか、熟成黒ニンニクみたいなやつじゃないか。いや、食う場所ないわ、ほとんどこれ。肉がやっぱ待つやば。何これ。やば。見事に失敗じゃ。ジェントするの分からないんじゃない？これ結構明るいな。うん。ジェントス、さすがにジェントスよりはないわ。頭の上に乗っけてなんか確かになんなん。なんとなく。明るさ分かる。比べてみ。
ああ断然こっちやわ。でもこれもね高機能やけどな、このライトがいいんやって。まあその形状やろと、なんか暖色のそうまあ分からんでもない。